よっしゃ、やっていきましょう。めちゃくちゃ呪われているおばあちゃんちっていう、Steam でリリースされているホラーゲームをやっていきたいと思います。で、ゲームのページによると、ということでね、先日ね、生配信の方で、このめちゃくちゃ呪われてるおばあちゃんち、プレイして、エンディング1を見ることができたんですけど、どうやってもね、エンディング2をね、見つけることができなかったんで、今回はなんとか動画で隠されたエンディング2を見ていきたいと思います。では行きましょう、はじめから。で、急にここに来るんだよね。で、家に散らばっているおもちゃをいきなし10個集めないといけない。ここにね、謎の日記があって、なんかね、いろんな敵が出てくるんですよ。で、家の電気が嫌い。外から家に来る、壊れた人形を見ている、電話が嫌い。何度か見た、人を追っかけてたとか。なんかいろいろあって、お地蔵さん、庭にあると。で、これのメモが、こっちにもあるんだよね。おばあちゃんちの約束。電気をつけっぱなしにしない。電気をつけてるとね、あの白い敵がね、来ないんだけど、いろんな電気をつけっぱなしにすると、ブレーカーが落ちるんで、あんまりつけない方がいいと。で、戸締まりをしっかりして、夜に電話が鳴ったらすぐ変な人が出ると。で、これだね。これをね、集めます、10個。で、これ。電気をつけてると、その部屋には敵が入ってこないんで、なるべく、行くところに、行くところの電気をつけると。あったね。パパッとやって、開くね。あー、見やすくなってる。ありますね。これはちょっと後でやります。そして、ここにも謎の鍵を刺すところがあって、ここも用がないから、一旦電気を消します。廊下がれだ、うお、びっくりしたー。けど電気をつけていたおかげで消えましたね。で、電気つけて、ここは大丈夫みたいな感じにして、ここはないね。ピピッと。あ、ここじゃない。こっち消せないで。こう。あ、なんか消えた？で、あ、あったねー。おもちゃと。なんかいるね。もしもし？これを見ていた。で、仏壇っぽいところにも鍵がかかっていて、ここ OK か。一旦こうやって、ここを消して、こうだね。で、おもちゃあった。4個。あ、何かあったね。醤油みりん大根。これ何なんだろう。これがもしかして。あ、これダメだな。ここ開かない。もしかしてこれが、エンディング2か。で、こうやって、こっちの廊下消したいけど、いけないね。ちょっと消しに、いるな。急げ。で、走れます。ここ電気ないのかな？これ玄関か。あ、やっちゃうか。あったね。おもちゃ。で、ここの部屋はなくて、いる。いるけど消えてます。で、ここが、お風呂場かな？あったね、お風呂場にもあって、あと4個。で、ここにブレーカーあります。もし押したらここをね、つけに行くんだけど、電気をね、2つ以上か ?3 つか ?3 つ以上つけると、ブレーカー落ちそう。で、これさ、あ、これ持っていく？一旦ここは消して、こっちも実はあるんだ、電気。あ、ここないわ。
何が条件なんだろう。で、あと4個なんだよね。で、廊下、OK。で、ここに電話があって、電話を取る。電話の敵も出てきます。おもちゃ OK。で、7。で、ここを消して、ここだな。キッチン。あったあった。8。お!いや、出てきたけど、大丈夫。あったあった。あと、あれ?あと1個どこだ?見落としがあるね。あとどこだ?あったあった、ここ。ありました。で、これを、で、これを、大丈夫か。これを片付けるために、上に行きます。ここだね。オッケー。で、セーブと。おもちゃを片付けた。で、誰か新しい人がいます。で、鍵があって、なんかね、新しい人が増えてます。そして今、これが出てます。ちょっと見てみるか。いるか?はい。一旦白い人?どういった?いるぞ。あ、来た来た。怖え。で、鍵があって、で、田中さん。で、ここは閉めたから、階段、こうやって行けば、危ね。大丈夫。うん。電気をつけながら行けば大丈夫。あ、だー、赤い人来た。出たよ、赤い人。いるな。待ってくれ。どこにいんの?赤い人は明るくても関係ないからね。で、これだ。外で見かける赤に関するメモ。いる。危な。来てます。来てくれ。この人ね、家の中はね、遅いんだけど、消えると。ただ、どこでも出てくるから、ほら、こうやって来るから、ゆっくりメモを見てらんない。危ない。結構早いな。ここだったら大丈夫っしょ。外に出ても大丈夫っしょ。あの存在、大いに恩恵をもたらす反面、同時に妨げとなると。で、札を駆使してひな人形を操作し、奴を制御していたが、あまりにも反抗的なので、胴体と頭部を切り離した。本当に不可解、極まりない。もしかしたらあれを検討せざるを得ないかもしれない。っていうことで、ひな人形の頭部とバールのようなもの、そして畳を破壊してひな人形を結合する。で、もしもし、おお、ここに出る。頑張って。あ、かわいい。電気をつけないで、もうパパッと、行っちゃった方が早い。で、これね、ここ。ここに、ひな人形置くと。で、来てるんだけど、これ消えてほしい。OK、消えて、ひな人形はどこかっていうと、こっち。こっちです。頭部。いるけど、大丈夫。バールのようなもの、OK。
で、畳、なぜあなたここにいる？これ聞いてなかった。危ない危ない。一旦ここにいよう。黒い人が出てきてる。ひな人形系の時は来るのか？で、バール。バール取ったよね。うん。で、ここ。ここにあります。あぶれ。こっちと消そう。あぶれあぶれ。消えてくれ。一旦消えて。消えたね。そして、これを結合します。C で。で、これを置くと。OK。で、呪いに対処する札を探す。消えたね。OK、OK。で、呪いに対処する札を探すんだけど、札どこだったっけかな。またね、札をいっぱい集めないといけないみたい。札がね、どっかに出てるはず。どこだ？ここにもない。あ、電話が鳴った。電話が鳴ったっていうことは新しい敵が来ます。やめて。はい。で、確かね、ここ。ここに、そう、鍵があって。小さな鍵。これをね、持ってきます。で、2階だね。で、廊下をやって、ここ。多分。来た。オッケー。隣の部屋から大きな音がした。一旦電気つけて大丈夫か。ここ。ここが開いて、何かいるな。最近物忘れが増えてきたため念のためにメモを残す。過去に奴が倉庫に入ったことを反省し、倉庫の鍵を切り株に隠した。また、呪術に関する道具や資料について、より慎重な管理が求められるため、地下に移動させた。地下と。もしも将来的にあれが指示に従わなくなるような事態が発生した場合は、その対応も考慮する必要があると。あ、で、これ。で、金庫。わかんないね。散らばった札を集める。どこだ？ここないな。あったね。これ、これ集めます。1個。2個。ちょっと分かりづらいね。2個。先にこっちつけて、こういるな。いや、いる。やばいな。消えてくれ。消えて。消えて。消えてくれ。え、どうして？どっから？散らばって1個。あったねー。2個。で、上の電気、いや、ついてない。で、ここはここないな。ここはないね、多分。聞いてくれ。で、ここが、確かね、多分、あっぱりあったん。お！危なかった。あと、7枚。やばい。うわ、来た！
やばいな、兄貴がいるね。ここはないね。あったーん。切ってくれ。はい、切って。オッケー。ちょっと兄貴を消すために一旦、兄貴を消すために電話に出よう。オッケー。電話オッケー。で、廊下がちょっとあれだから、急いで。危なかった。ここもあったね。奥。あと4枚。電気をつけて、出て、危なかった。キッチンを見よう。おい、いる。あったん。あと3枚。多分ここ。ないな。あった。お風呂場一個消して、あと2枚。やばい。どこだ。あと、あった。ここにあった。壁にあった。あと1枚。あった。最後ここにあった、1個。あとは、やられないように。そこにいんな。OK。消し、あっぷな。危ないな。消えてくれ。で、OK。で、外を探索すると OK です。これで。次行ったね。で、今度ね、外行きます。外が行けるようになりました。で、襲ってこなくなった。あの人が、ひな人形が壊れてて、壊れた人形を見ているんだけど、直すと味方になってくれて、これね、今赤い人がいるんだけど、外に出ようとすると爆速で来て殺されるから、それを止めてくれてる。そして、確かどこだったっけ。ここがね、倉庫。うん。鍵がかかってて、倉庫の鍵を切り株に隠したと。で、ここなんかね、謎の明かりがあって、あ、倉庫。これね、切り株。ここにね、今、鍵があったの。で、これを取っていきます。で、なんと、ここに来て、フラッシュライト。で、上。で、押し入れの軟禁状のメモ。あ、押し入れだって。881。で、押し入れのメモを手に入れたんで、これで行きます。上ね。ただいるね。で、こうやって、で、ここね。これ。ここに謎の、あれがあるから、881と、開きます。で、上に行きます。
屋根裏になんと行けないか。行きます。で、ここにね、お地蔵さんの頭があります。で、帰ろうとすると、謎の女性。に、引きずり込まれると。その異空間に行っちゃうからこっから出ないといけない。危ない。ここだね。こう行ってじゃねえか。こうか。いや、これね、こうだな。ここに何かあったのかな。ね、ここね、違う。で、ここ。ほら、いるな。そして廊下があって、これね、落ちるんだよ。やばいんだよ。家っぽいところに行くんで、どっか行くね。オッケー。そして玄関。オッケー。で、地蔵の頭を戻すって書いてあって、これここにね、地蔵の頭。頭がない地蔵があって、これをやるんだけど、一旦戻します。で、呪われた部屋を探す。で、呪われた部屋っていうのが、ここ、おぉ、ビビッ。いや、これは違うでしょ。戻すと、呪われた部屋があって、いるね。うわ、ちょっと待って。それ厳しくない?おいで。おいで。おいで。あ、消えた。よかった。で、ここで明かりがついて、ここ。日記の、これだね。これを、これあれだね。さっきの異空間でいたやつで、これが電話が嫌い、で、壊れた人形が助けてくれて、あの赤い人、で、白い人ね。お地蔵さん庭にあると。で、ちょっと待って。来てんな。手入れの手順。真珠の配置。清められた真珠を部屋の四隅に備える。真珠は大地の心臓と結びつき、浄化の霊力を高める。汚れの充満。地蔵を使用しないといけない。で、手入れを怠ると、精神的な健康を害する。で、これでね、これを浄化する真珠が外に出てくる。うん。から、確かね、この、あったね。1個でしょ?ここに2個、室外機の上。で、この人いるけど、まあ、無視して、家の裏に3個目あって、で、あとね、ここ。あ、来てんな。来てる?来る。お、びっくりした。女の人に捕まった。で、これで3つで、4つ目がね、この倉庫の裏にあります。危な。ここに出るのは厳しいな。これ。ここで4つ集まったんで、真珠がね、
4つ集まったんで、さっきの呪いの部屋でなんかします。1個置いて、2個置いて、3個置いて、4個置くと呪いが解かれた。わ、やべ。そしてこれを読むと。で、金庫の番号315661を行きます。で、あ、いるね。で、315、ここで、ここで661で、仏壇の鍵行きます。消してつけて、ここだね。で、ここが開くと、うわ、で、洞窟がある。行きます。で、何かあって、で、現在孫の真珠の必要な量が増えている。このままだと死ぬまでたたりと向き合わなければならない可能性が高い。大切なのはこの情報を本人に悟られないようにすること。彼はおそらく連続した何かしらの意識を持っている。そのことを忘れないようにするべきだ。この問題に対処するためには慎重な行動が必要であると同時に、生成時の意識の混濁を利用するべきだっていう謎のメモがあって、何やらなんか続け洞窟があって、なんか締め縄とかで行けなくって、この先に進むと何かが待っていると。あ、で、ここに謎のね、また本棚があって、ちょっとこう長いんで割愛すると、我々の祖先の物語として語り継がれてきた何かがあると。ちょっと皆さん一時停止して読んでみてください。昨日もこれ読んだんだけどね。我々について。そしてもう一個。あれの移動を阻害するために、汚れを溜めた地蔵を大量に用意する必要があったみたい。で、水質にも特に注意を払うって書いてあって、これどういうことなんだ。で、こっち。あ、で、こっちね。下。で、鳥居が見えてくると。で、こっちに行くと、こうなっちゃうんだよね。すげえでかい顔がやってるから。やめて。顔近づけてこないで。そして、本当に使えない子たちだね。何度も手間かけさせるんじゃないよ。ほら、早く寝室に行きな。え？これは何なんだろう。次はちゃんと払うんだよ。で、なんか失敗したっぽい。で、これでまあハードモードを一応得ることができるんだけど、でもエンディング2があるんだよね。で、生配信で分かったことがあって、まず一旦これね、地蔵。で、ここにあって、これをやるとフラグになるんだけど、ちょっと待ってね。電話あるね。で、これを配置すると、なくなって、で、この後にね、これね、金庫じゃなくって、こっち。あ、アップな。こっちね。ほら、おい、見て。階段ができてんの。これやばいでしょ。ほら。で、ああ、行ってる！こっちだわ。
あのね、昨日の生配信ではここを見つけて、でも開いてなかったんだよ。今回開いてます。あー、そりゃ見つかんねえわ。ここはね、ちょっと開いてたのよ。ちょこっとだけ。入れる。何をするんだ、でも。あ、調べる。行きます。汚れ。これだ。これ持ってくんだ。これを持って、ああ、じゃあ開いてなかったから、やっぱバグだったのかな。ね。それわかんない。で、これを持っていくんだ。行こう。行きましょう。行こう。ここで使うんだ、多分。あ、で、ほら、自動あるでしょ。これ持ってる状態でいいのかな？なんか使うって出ないから。うん。この状態でいいのかな？行きましょうか、一旦。さあ、どうだ？お、違うぞ。汚れてる。入れた入れた。入れたぞ。エンディングに、Go to Ending to。ああ、車。ああ、何？動い、勝手に動いてる。車に乗ってるぞ。汚れた。汚れを浄化したんだ。はい？え、なんだ？封印がどうかしましたか？すいませんね。電波が悪くてですね。よく聞こえませんので。切れしもたわ。なんだなんだ？あの森か？お！あ、終わった。え、デイタイムってあるな。ちょっとやってみようか。おお、すげえ。ハードモードじゃなくてデイタイムになった。これなんか見れんのかな？違うよね。さすがに違うよね。あ、外は明るくなってる。明るい。すげえ明るい。すげえ明るいぞ。あ、こうなってた。あー、で、あそこね。全然違うじゃん。あー、すごい。明るいとダメなんじゃないの？入ってこれないんじゃないの？すごいっすね。こっちは？あー、暗いね。明るい。あー、すごい。いいね、いいね。明るくなってます。はい。行くよ。はやー。お、わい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 。私帰ります。一緒に帰る？なんとかね、エンディング2を見ることができたんで、多分生配信の時はバグだったのかな。それか、あの隙間からどうにか撮る。はい、というわけで今回はこれで終わりたいと思います。もしね、この動画が良かったと思ったら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録、そしてたくさんのコメントお待ちしております。このゲームのダウンロードは下の概要欄、説明欄に Steam のページが載ってるんで、皆さんもダウンロードして遊んでみてください。それではまた別のホラーゲームでお会いしましょう。では。